気に入りのデニムたちを紹介したいと思います。今期に買ったお気に入りのデニムたちです。今履いてるデニムが今期買ったもの一番お気に入りなんですけど、ここにすごいしっかりめのカッティングがされてて、結構ハイウエストで1個下のサイズにするとお尻の形がちょっと変にプリンって出すぎちゃってあんまり好きじゃなかったので、1個上のサイズにしてウエストのところを 2,3 センチ詰めて、そしたらなんかお尻のところの出方もすごいいい感じだったので、ちょっとサイズを結構こだわってこのデニム選びました。でもね、今なんかちょっと痩せたみたいで、またここはちょっとゆるゆるなので、もうちょっと詰めてもいいかなって思ってます。このデニムすごい形が綺麗だし、メンズライクだけどここがちょっと空いてることによってセクシーさも出せて女らしさもあるので、すごく気に入って最近毎日履いてるデニムです。次はこれ、ザラのデニムです。ホワイトのデニムなんですけど、ドバイのインスタグラマーみたいな女の子がいて、その子がこのデニムを履いててすごく可愛かったので、私も真似して購入してみました。下がちょっと切りっぱなしになってます。裾広がってるんですか？スキニー？ちょっと裾広がってます。結構スキニーなんだけど、それだけ裾広がりのザラのデニムです。ハイウエストですね。結構これ本当に普通に白 T とか、あとブラウスとかに合わせて着たいなと思って思います。久々に白の結構フィットしてるデニムを買ったんですけど、久々に履くと可愛いな。メンズライクのアイテムが多くて、今季もそういうものばっかり買ってたんですけど、これはちょっと女性らしい感じのデニムになってます。ヤヌークの展示会で結構可愛すぎてたくさん買ったんですけど、その中から2枚紹介したいと思います。ダメージ加工が結構広めに入ってあるデニムです。最近やっぱりちょっと破れかぶれ、破れかぶれじゃなくて破れてる感じのデニムが可愛くて気に入って買うことが多いです。ここもダメージが、これも結構メンズライクのアイテムでちょっと似てるかな。こっちの方が固めな感じで、こっちは結構柔らかい感じのデニムになってます。ちょいハイウエストです。でもハイウエストだけど、これはすごい柔らかいデニムなのでめちゃくちゃ履きやすいものになってます。こっちはもうちょっと生地がしっかりしてるんですけど、さっきのダメージデニムと型は一緒なんですけど、ちょっと生地が違うのと色が違うのと、ダメージ加工されてないだけで全然雰囲気が違って、これを履くと逆に清純に見える感じのデニムです。お尻の形がプリッと綺麗に見えるデザインになっていて、本当にスタイルよく見えるデニムですね。本当になんかナチュラルなアースカラーの T シャツとか、同じようなちょっとくすんだモスグリーンの T シャツとかと合わせて同系色のワントーンコーデにしても可愛いんじゃないかなと思って買いました。あんまりないカーキみたいな色ですね。そう、あんまりなくて和の感じのモスグリーンというか、超優しい色ですね。とっても気に入ってます。足がすごく長く見えるんです。デニムも5、60本あります。もうね、服が多すぎてこの前初めてサマリーに出しました。